皆さんこんばんは。マエ FC ロッカールームの時間がやってまいりました。外の人もわかんないじゃん。え、これ外にも聞こえないの？聞こえない。まだ聞こえない。始まったからじゃん。マエ FC ロッカールーム。皆さんこんばんは。マイ FC ロッカールームの時間がやってまいりました。藤枝マイ FC の選手のみでお送りする30分、なかなか伝えられない選手の素の一面も引き出しつつ、普段ロッカールームで話をしているような時の自然な会話でチームの魅力を発信していこうというコンセプトの番組です。本日のパーソナリティは僕中川和樹が担当させていただきます。番組ではメッセージも募集しています。選手への質問や番組の感想などあればぜひ送ってください。メールの送り先は myfc@gsky765.jp です。皆様からのメッセージをお待ちしております。マイ FC ロッカールーム。この番組は青函検査センター、働きたくなるオフィス空間を作ります、藤枝事務機紹介の提供でお送りします。さてここからはゲストをお迎えしてお送りします。それでは早速自己紹介をお願いします。背番号21番ゴールキーパー菅原博道です。よろしくお願いします。背番号70番フォワード千葉寛太です。よろしくお願いします。背番号41番北村海志です。よろしくお願いします。一人なんかいますが、本日はこちらの3名をゲストにお迎えしてお送りしていきます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。まずは千葉選手、ようこそ藤枝マイ FC へ。ありがとうございます。どうですか、藤枝の生活は慣れましたか？いや、もうここにいる皆さんのおかげで楽しく過ごさせてもらってますね。あんま楽しそうじゃないよね、一緒にいる時。まだ素出せてないっていうか、いやいや、このカザ君とミチ君のいじりを見てるのが俺は楽しいです。あのチリをいじるのが。ミッチーにだいぶツボってるみたいですけど、多分最初だけです。今んとこ相当ツボってるっす、ね、どんどん飽きてくんで。まあ藤枝のね、まあ、入り口って言われる。藤枝のサッカーの印象は？藤枝のサッカーの印象は、まあ、攻撃的なスタイルですかね。はい、浅いな。浅い浅い。じゃあ菅原選手。はいって裏返っちゃってるよ。菅原選手から見た千葉選手の印象とか。そうですね、やっぱそんなことよりも、はい、なんでチディがいるんだ。それは違うじゃん。本当にすいません、なんかチディいちゃって。なんか俺の車乗ってましたね、勝手に、はい、俺みんなで来たんですけど。で、飯もおごらせて先輩に、うん、ねえ、おすすめです。本当にいつも本当いいよ、いつもありがとう。頑張れよ。頑張れよ。じゃあチディ選手どうですか最近。夏厳しそうですけど、うん、夏暑すぎるね。ちょっと苦手ですか？いや得意ですけど、ちょっと菅原選手はどうしたら背が高くなる。聞いてちゃんと。あ、全然いいよ、言って。菅原選手夏の乗り切り方は？そうですね、まあ、練習来てもらえれば、まあ、そのキーパー陣見てもらえれば分かるんですけど、いかに休みの日に日陰を見つけて、やっぱそこで休めるか、これが本当にあの人工芝の夏を乗り切る秘訣ですね。どうなんですかね、それは。いや、まあでも人工芝の夏はやばいっすね。いや、俺も去年来て本当に一番苦労してるところ。病んだ暑すぎて。やみそうね、この人工芝きついよね。あのスポンサーの皆様お待ちしております。清水からの移籍の決め手とかは何かあったんですか？
移籍の決め手ですか。まあまたカザ君とプレイしたいなって思ったところですかね。何も出ないですよ。70番っていうのはなんか70番はまあその結構空いてなくて番号若いの全部。確かに。でまあエスパルス時代に原輝樹選手にお世話になったのでまあ輝くんの真似して70番つけてまあ喜んでたんで、まあ、よかったですね。らしいです。えチリ選手41番の決め手は何なんですか。勝手に決まってました。勝手に決まってることある。えマジマジある本当に。何個か候補あって41選んだじゃん。違う違う、キーパーは1 21 31 41って決まって、あ1縛りってこと。そうだよ。あそうなの。でそれでなんかもう 41しか空いてないみたいな言われて。11は11はやばいでしょ。あそう去年確かに51なかったもんね。 51? そのだから50までしかなかったから。確かに。あ、マジでそうなの。マジマジそうだよ。41しかなかったんじゃん。別に1縛りってことはないと思うけどね。じゃあ11でもいいってこと。うん、何で番でもいいんだよ本当に。何番で。てか K 君35じゃない。生意気っすね。短めのオフがこの前ありましたが、夏はどんなこと過ごしましたか菅原選手。そうですね、僕は友達の結婚式行ったり、まあ、地方の、まあ、服屋ちょっと回ったりしてました。最近マジまだ服好きですよね。今着てる服もなんかいいところの T シャツで結構お高いんじゃないですか。これはね、昨年久富涼介選手にあのタンプレでもらったものなので、はい、大切に着させてもらってます。ドミ君から俺この前誕生日やったのに何ももらってないな。はい、まあ、それでいうとこの服の話は結構広がるっすよね。あ確かに。だってカンタもさその、まあ、ダブルタップスって言うんだけど結構服持ってるじゃん。まず合流した初日に俺がその靴下を履いてて、うん、みちくんにお前靴下も見られて靴下も見られててお前ダブルタップス好きなのっていう会話からめっちゃ広がったっすよね。そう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 。そっから仲良くなったってこと。そうっす、うん、今ではもう一番仲いいからね。それはそうそう。敬語嫉妬しちゃうよ。本当は今日敬語もね来る予定だったんだけど、チリじゃなくてね。そう、なんかチリが無理やり来ちゃった。だけど勝手に車に乗って。勝手に知らぬ間に行くいな本当に。はめ方。チリ選手はオフどっか行きましたか。自分は地元の埼玉に帰ってまあ服とか見たり買ったり、まあオフ、みちくんと帰ったんですよ。はい、車で東京に。うん、一緒に楽しく帰りました。3時間ぐらい、ん何時間ぐらいかかる。2時間半ぐらい。2時間半2人きりでいたってこと。うん、まあだいぶ厳しいですけど。盛り上がった。ほんときつかった。誰が言ったの。乗せてもらった側だよね。ほんとにすごいな。俺は新幹線で帰りたかったんだけど、チディが。ちょっと待って、やばい、ほんとに。ほぉ、チディ、チディ寂しがり屋だもん、結局。そうだね、違う。結局、好きなんだと思う。乗ってって言われたってことですか。そう、乗っては言ってない。で、カザ君、今日ご飯行きますって言う。LINE 来るもん。いや、まあ、それはするよ。それはってね。それはするけど、なんか乗せてけ、みたいな。で俺らさ飯行こうとしたらチリ誘ってないのにさ、うん、勝手にいたりするよね。結構勝手にいること多いかもしれないですよ。おかしいな。カンタとかはね誘うんだけど誘ってないのになんかいるよね。うん、迷惑。嘘でしょ。言い過ぎじゃんそれは。本当にっていうこんな感じの会話毎日やってます。今さカンタはオフどこ行った。俺は静岡いましたね。静岡いたの、はい、5日間休みだったよ。だってあまあちょっと東京顔出したっすけど。顔出したってお前嘘ついた。ボランチかよ。ちょっと遊び行ったっすけど、まあ静岡いて、まあ、エスパの選手と、はい、じゃあまだエスパの選手、みんないなくなっちゃう。藤井の選手と遊ぶよりエスパの選手と遊んだ方が楽しいってことか。いやいや、そういうわけじゃないですけど、誘ってくれればね、うん、ね、全然ね。いや、みんないなかったから静岡。そんなことないよ、ね。なかったじゃん。いやだから誘ってくれればいたよね。戻ってきたよね。別に
あ、戻ってきた。普通に一緒にね、そういろんなとこ行けたので。あ、なるほどね。で、俺もね、実家帰ってたんですけど、呼ばれてくれたら静岡も。本当ですか。カザ君は何してたんですか。お、一緒に遊んだんだっけ。え、一緒に遊んだんだっけ。チリと、うん、遊んでないです。あ、そうなんだ。 LINE してたぐらい。今どこ、うん、写真送って。俺もめっちゃ送られてきたよ。あ、ね、写真。逆な、送ってきたのよ、そっち。なんか踊ってる写真とかね。そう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 、おかしくないそれ。本当にダンス好きなんですよ。でもダンス大好きです。あの試合終わった後の勝った時のダンスしてるじゃないですか。そうすると飽きましたよね、ほら。もうちょっとなんか面白いダンスあんまり見れてないからな。勝ったら毎回やるんですか。やめて、気まずいから。あんまり見れてないから、気まずいからやめて。今年はこれから増えるからね、夏以降ね、どんどんやっていきましょうよ、みんなで。暑いけど、練習きついけど。さあ、そろそろ一曲お届けしましょうか。今回は千葉選手のリクエストなんですね。はい、清水翔太さん、あの去年カザ君と一緒にライブ行ったんですよね。行きましたね。もうそっから1ヶ月清水翔太しか聞いてなかった。本当です。マジで清水翔太だらけだった。もういいっすか、言って。はい、どうぞ。清水翔太さんでカーテンコール。時刻は19時44分になりました。この時間は菅原選手、千葉選手、北村海チリ選手をスタジオにお招きし、僕中川和樹の進行でお届けしております。選手のみでお送りする30分、前吉ロッカールーム。ここからは前吉インフォメーションの時間です。クラブからのお知らせを本日は2つお届けします。まず1つ目は、8月のホーム連戦は藤枝前 FC サマーフェスティバルで夏を満喫。8月17日土曜日山口戦、24日土曜日山形戦のホーム2連戦において夏祭り企画を実施いたします。縁日をイメージした出店ブースが登場したり、子供たち、お子様たちはウォータースライダーも楽しめちゃいます。スタジアムでお祭り気分を味わっちゃいましょう。来場特典として夏にふさわしい藤枝前 FC オリジナルグッズのプレゼントもあります。詳しい情報は藤枝前 FC の公式リリースをお待ちください。夏休みだからこれはもう来るしかないですね。皆さんに来てほしいですね。夏にふさわしいオリジナルグッズは何だろうっす。何だろうっす。何だろうっす。楽しみですね。楽しみですね。なんだろう。ここも続いて2つ目です。7月28日日曜日、夏祭りイベントを藤枝前 FC がジャックする。今週末7月28日日曜日、ホームタウン内で行われる夏祭りイベントに藤枝前 FC の選手が登場します。一つ目は焼津市で行われる2024夏の工場祭り。こちらには水野選手、杉田選手、そして蹴っ飛ばし小僧が。二つ目は藤枝駅前商店街農業市。こちらは中川壮選手と矢村選手が参戦。さらに三つ目は焼津昭和通り七夕祭りのビンゴ大会。梶川選手と西谷選手、蹴っ飛ばし小僧が盛り上げますよ。詳しくは藤枝前 FC ホームページをご覧ください。棒読みすぎん。そんなことある。スタジオの前の皆さん、どのお祭りに参加予定ですか。行く人。おお。まあ僕は行かないんですけどね、今のところ。以上、前吉インフォメーションでした。ここからはリスナーさんのメッセージを読んでいきましょう。はい、はい、お願いします。カンタ、もうちょい感情込めた方がよかった、ね、いや結構込めたつもりだったんですけど。棒読みだった。チディも噛むし。まずは
のきちゃんさんより。清水サポですが、今シーズンから藤枝も応援しています。応援スタイルもサポーターの雰囲気も全く違うように感じますが、選手から見て清水と藤枝に違いは感じることありますか？違いですか？違いはまあ環境面ですかね。それは文句ですか？文句じゃないです。藤枝前吉に対しての文句。いや違います。もっとこうした方がいいですかね。まあね、まだまだね、改善すべきところはね、多いチームだと思うんでね。楽しいですけど、よくないな、これ。オブラートに包んでいきましょう。あと、他に違いって何かあるの？環境面が。サッカーのスタイルとかは？練習雰囲気とか。強度とか、ね、いろいろ言いづらいですけど。なんそれ、的悪口？違います。でも、スタイルが明確だなと思いますね。まあはっきりしてるっちゃはっきりしてる、ね。勝っても負けてもやること変わんないっていうか、ほんと来てよかったと思えてもらえるようにね、頑張ろうよ。続きましてラジオネームリオナナさん、こんばんは。お暑い中お疲れ様です。今回イギリスから聞いています。すごい、イギリス。何時今？9時間前とかでしょ。8時間前とか、朝ちゃう？昼ちゃう？昼だね。質問です。中断期間はどこか家族や友人などとお出かけしましたか？エピソードや思い出などあれば聞かせてください。さっき話しちゃったね。さっき話したみちくん、俺はもう高校の同級生と集まってばっかだった。俺は静岡と東京なんで特に話すことないですね。チディは大丈夫です、知ってます。ラジオネーム黒びかりさん、普段練習や試合でなかなかお休みがないと思いますが、長いお休みになったら皆さんどこに行って何をしたいですか？これからも応援しています。暑いので体調に気をつけて頑張ってください。確かに長いお休みになったらどこ行きたいですか？でもまあね、やっぱ二人とも愛媛今治いたからさ、すごいいいとこって言ってたじゃん、はい、だから愛媛行きたいね。確かに俺らも行きたいですね。また、みんなで行く、みんなでシーズン終わったら、行きますか3人で。自分は車出して、車出してもらって、おかしいでしょ、でぐいぐい車は。で帰りにまた迎え来てもらえれば、やばいな、LINE するから。マジじゃん。ダメ。チリは逆にさ、なんか行きたいとことかあんの？あるかな。なんかさ、沖縄とか北海道とかさ、ナイジェリアとかさ。ナイジェリア、まあ、ナイジェリアは普通にオフ行くから。行ったことはないっす。初ナイジェリア行くの？初ナイジェリアします。お土産買ってきて。ねえ、嫌です。なんでやねん。じゃあもう、じゃあもう、そういうことで。あー、はぶられた、やばい、はぶられた。辻さん帰ります。ゆっこさんより、暑い日が続いてましたが、あ、でもこれも同じだ。オフがありましたが何をされていましたか？続きまして、ラジオネームいちごさん、選手の皆さん、暑い中練習お疲れ様です。突然ですが中川選手と菅原選手に質問です。千葉選手の第一印象と面白いエピソードがあれば教えてください。カザ君はでももう、もう2年前だもんな。 18ですもんね、俺は。クソガキだったもんな。でもこれこいつご飯行くときオレンジジュースしか飲まないんですよ。ジュース確かに今も変わってないですよね。、でもさっきもオレンジジュース飲んでたしな。菅原選手なんかありますか？そうだね、やっぱりダブルタップスっていう共通があったから、やっぱ話しかけやすかったし。確かに、うん、服の話、まあ仲良くなれるなっていうふうにはやっぱ思ってたかな。オフとか一緒に買い物行ったりはしてないの？まだ結局ね、そう、行こうって、昨日か、あれ昨日だったっけ、昨日行こうと思って、おとといか、おとといだね。そうそう、おとといね、みんなで行こうと思ってたけどね、ちょっとまあ結局行かんかった、ね、行けなくて。誘われた？チリを誘われグループラインで行ったから絶対聞いてたけど、一人だけ、一人だけ無視してた。予定あったからちょっと言いづらかった。へえ、ほんと。ラジオネームゴーアーさん、中川選手、千葉選手といえば2022年の FC 今治でコンビを組んでかき回された記憶が鮮明によみがえります。
特にありがとうスタジアムでの試合では香崎選手のハイプレスで内山選手のミスキックを誘い、香崎選手からの優しいアシストで千葉選手にゴールを決められ昇格争いに黄色信号が灯り焦りました。試合後のゴール裏での挨拶では内山選手が号泣していたのを菅原選手が抱きかかえて慰めていたことが印象的でした。もう2年前のことになりますが3人ともこの試合のことを覚えていますか？覚えてますよね。覚えてますよ。シーズンダブルしたっすよね。藤枝さんには両方勝たせてもらいました。ありがとうございます。なんか相性良かったよね。相性良かったし、めっちゃ強かったけど、めっちゃ強かったけどなんか勝てたっすよね。藤枝の時だけなんか、うん、俺ら確か前後全然勝ってなかったのにやる気出ちゃうっていうか、なんか気合入った感じになってたよね、うん、なんか相性良かったんじゃないですかね。それもあるね。いわきにも俺ら2勝したし、いわきにも上位に強かった、菅原選手覚えてますかその時の？あ、それはもうもちろん覚えてますよ。内山くんがね本当にもうとんでもないぐらい号泣してたから、ね、そんな泣いてたの？めちゃくちゃ泣いてて。そんな泣かしちゃったってこと？そうだから、もうしかもあの時確かに昇格間近だったっすもんね。そう、下でその試合で結構その危ないみたいになっちゃったんですもんね。そうでもその下のチームも負けてくれて、負けてくれてって言い方わかんないけど、うん、負けてなんかチャラみたいな、うんうん、運も味方につけてたんですね。じゃあ明日うちに謝っとくか。いやでも言われたっすけどね俺来て。あ、嘘、うん、お前覚えてる、決めんなよって。その止めろって言った？言いました。確かあの試合めっちゃ覚えてるな、うん、やっぱ上手かったもんね2人とも。みちくんいる、覚えてないやん。みちくんがあの試合ベンチにいたのは俺マジびっくりしたっす。うん、だから いろんなつながりがあるんだよね。まとめちゃったやん。確かに、うん、あそこだって出会ってたってことですもんね。そうだよ本当はね。確かにチリはいたんですか？その子何してたの？俺は大学で養成と。でも俺大学の時も滞在してた、ね、やってやる。 そう、あ、そうなの。でもそしたら社会人で俺対戦してるからね。ベンチにいた。それでベンチだったけど、そう、俺の中学教わってたコーチに教わってた。そうそう、つながりやばくないだから、うん、はい、以上になります。そろそろお別れのお時間が近づいてきました。最後までお聞きいただいた皆さんありがとうございました。感想どうでした？初めての毎週ロッカールーム。いや本当みん、あの現地にもたくさん来てくれてね、こんな人いるんだってびっくりしてた。びっくりしましたね。うん、まあ、200人ぐらい来てんじゃない今日。うん、もう200人ぐらいですかね。そんなにないか。いや本当にね、うん、暑い中確かに、ね、熱中症に、はい、本当今更ですけど。すごい優しいし、うん、気をつけてもらって、はい、ね。それではちょっと待てとかない？ね、うん、最後にゲストスペシャルゲストだからね。スペシャルゲストだけど。ではスタジオの前にお越しの皆さんはこの後僕たちと集合写真を撮影しますので窓ガラス側にお集まりください。それではまたお会いしましょう。せーのと見せかけてもうちょっと話そうか。もうちょっとフリートもう一度もう一個じゃあ質問やっちゃう。じゃあ質問もう一個いっちゃう。さっき来てたね。適当にピッて引いたやつ、静岡駅でお会いしましたね。千葉選手、中川選手、菅原選手、中川選手、千葉選手と同じチームにいたと思いますが一番仲良しですか？一番仲良しって言われたら、もう俺はそう思ってますけどね。一番、まあみんな仲良かったもんね。今治の時の話わかんない。今は一番仲いい。今は、まあ、俺しか友達いないもんね。まあ今んとこ。まだ馴染めてない。家族いなかったらでもやばかった多分、ね、うん、入り込めてない。でも入り口いるから。入り口いたから何とかなってたから。何とかしてたよ。チディと、まあ、チディはあれだな、うん、人見知りじゃん、極度の。こう見えて人見知りなんですよ。あんなダンスとか踊ったりなんかいっぱい楽しそうですけど本当に。あ、俺のせい今。確かにな、うん、誰と仲良くなりたい？まだあんま喋ったことないのは
あ、岡西くんと仲良くなりたいな俺。岡西出ました。まあ趣味も合うんじゃん、ゴルフやったり、ゴルフも一緒に行きたいし、うん、なんかチームのなんかボス感ある、ボス感あるんで。いやボスではないぞ彼。仲良くなって、ね、キーパーから見てどうすか。どう、本当に優しいし本当に人間性も優れてるんで。本当ですか、うん、一番いいところのところだと思います。ちょっと、まあ、仲良くしてもらって、仲良くしてもらって、これからそれではそろそろ終わりにしたいと思います。またお会いしましょう。せーの、さようなら。すごい、素晴らしい、めちゃくちゃ面白かった。いやいや、もっとおもろいっすよ、ロッカールームでは。